必死のパンチ。久々やねこれまた。久々やな。これまた超久々の必死のパンチのコーナーですね。YouTube でもご覧いただけますよ。はい。で、久々に何をやるのかと言いますと、はいはい、俺のオリジナルプロレスラー。はい、来ました。はい、プロレスラー、イカレスラーに負けないぐらいインパクトのあるプロレスラーを2人に考えてきてもらいました。はい、考えてきました。うん。いいのが思いついたかな。インパクトはあると思います。おー。じゃあ、うちから発表してもらおうかな。じゃあ、僕から。中山くん。はい。はい、まず、名前ですね。名前は何やろ。レスラーネームっていうんですか、名前。うん、変態マスクです。いやちょっと聞いそうっすよね。聞いてください、ね、はい、最後まで聞いてください。あのまずあの見た目コスチュームなんですけど、まあ、パンティー風、女性のパンティー風のマスクを、まあそうなんやろな、かぶりまして、この目が出てるんやろね。そう、正解、ね、あ、よくわかります、うん、そう。で、まあ、できるだけ布面積の少ないブーメランパンツを履いて、その股間に、まあ、タオルなり詰め物をして、何してんの、はい、うん、で入場曲は We Are The World を乗せて派ですね、登場してくるんですよ。で、得意技がありまして、うん、ちょっとまあヒール部分、ヒール要素もあって、ちょっと狂気攻撃みたいな感じをするんです。まあ普通やったらパイプ椅子とか、うんうん、鉄パイプみたいなのがあるかもしれないんですけど、リコーダーを持ちまして、え、かわいいね。そう、あの子の気になる、あ、気になるあの子のリコーダーを舐めてからそれで殴るみたいな。好きな子の、好きな子の舐めてからそれでぶん殴るみたいな。それ変態だわ。でしょ、はあ、そう。で、必殺技は恥ずかしがため。何それ。おお、もう相手の足を広げて、うん、で、股間に後頭部を乗せて決めるみたいな技があるんですよ。それはほんまにあるんですよ。あ、そうなの。そう、それで3カウント取ったら勝ちっていう、へっていうっていうプロレス。いや、いいっすね。変態だった。そうですね、うん、変態マスクだったかな。変態マスクです。変態マスクでした。はい、なんかもう記憶に残らない感じですね。いや、だいたいこんな感じかなと思ってたので、君が考えてくるからね。じゃあ岩崎くん行きましょう。はい、僕はですね、潔癖レスラーホワイトマンですね。わ、これは全く真逆じゃない、変態マスクと。そうですね、この潔癖レスラーはですね、潔癖なの。潔癖なんですよ、うん、だからまあプロレスとか、まあそういうバトルって汗ばむじゃないですか、うん、汗大量かくんですけど、それがもう嫌で嫌でしょうがないっていう。そういうのを相手とも結構密着するしね。密着するんですけど、それをいちいちハンカチで拭いたり、除菌タオルで拭いたりするっていう。あ、そんなんしてる間に攻められるやん。まあまあ、でもそれはちゃんと対策は練ってあるんで。お、何、あの無菌の白い防護服を着てるんで。はい、ああ。そうなんですよ、あの食品扱う人みたいな。そうなんですよ、一応そういう防護をしてて、はあ、それもめちゃくちゃ強い防弾チョッキ並みの、はい、痛くないんだ。もう痛くないんですよ、はい。で、これも全然ゆうこさんがもうゆうこさんの興味がどんどんなくなってまあキャッチフレーズだけ、キャッチフレーズだけ最後聞いてもらいましょうか。それだけ。お前の汚い心をハウスクリーニングだっていう、はい、ちょっとどうしてくれんのよじゃあ変態マスクと潔癖レスラー戦ったらえらいことになるね。そうですね、もうだから、あ、掃除は任せてください、ね、心の掃除心の掃除もそうですし、はい、うん、試合が終わったらその床をちゃんと雑巾できれいにして帰るって。おお、そこはいいね、うん、はい、これが潔癖マスク潔癖マスクやったっけ。でもなぁ潔癖レスラーじゃん。潔癖レスラー、ホワイトマンです。弱そうだなねえ、うん、そう、強いかというとどっちかというと防御タイプですね、はい、そうやね、ディフェンスタイプ、攻めのタイプじゃないよね。攻めではないですね、うん、はい、じゃあまあ勝てそうなレスラーということで今日は変態マスクにしようかなやったー、ね、うん、中山くんの変態マスク、よかった嬉しい、嬉しいですね自分の子供みたいなもんですから生み出したもんですから、生み出す、はい、必死のパチでした。ありがとうございました。